ミラと段差、まだまだまだダメ。今度ますよ。ここ。ミラ、これミラね。ミラとコンクリート一緒だったら、それ右も入る。ウィンカー右出して、で、後ろチェック。で、全部右曲がって、全部。そう。こっち入るときはこの感じめっちゃ上手。ゆっくり、ゆっくり。そう。ちょっと早かったね、今度。ギリ。ミラとダンスいっぱい。はい、右です。ストップ。1、2、3。あと、路上。いいですよ。まっすぐね。まっすぐ。ラインチェンジね。なんでストップした？ちょっとこのところとちょっと間違ってる。まっすぐ行ってるときに。ウィンカー左。ウィンカー出して。いいよ、まっすぐね。もう一回ラインチェンジするね。ラインチェンジもないでしょ？
最後左ね。はい。ゆっくりゆっくりゆっくり早いよ。ウィンガーウィンガーウィンガー。まっすぐね。ゆっくりゆっくり。戻ります。戻ります。次は23左。一番最後左。ウインカー左。左。1、2、3、左。ゆっくりゆっくり。車右あるかな。あるね。待ってて。車右ない時も後ろチェックしたら左曲がる。なんか左入るときにハンドル曲がって方がいい。入ってからハンドル曲がるとちょっとタイミング当てない。7番左。ウインが1、2、3。一緒にやる見て。で、曲がる。そう。一番最後左。ちょっと左勉強する。信号青なるそうで、先にチェック。ウインカー右、1、2、3。ウインカーセンターライン。